今日はですね、こちらのアイメイクを、メインにやっていきたいと思います。またまたチュートリアルです。頑張ります。夏になるとですね、夜に出かけるイベントなんかも多くなってくると思うんですけれども、この感じですね、タイトルはですね、ちょっとタイトルいつも難しいなって思うんですけれども、ブラウンスモーキーというか、ちょっとこう、まあ、ハーフ顔メイクみたいなやつですね。を、やっていきたいと思います。一人の方でもバッチリできる、私ができるってことは、一人の人でも絶対大丈夫ということなので、これから紹介していきたいと思います。で、必要なものなんですけれども、まずは、アイシャドウですね。一番端っこの、こんな感じのクリーム系の色ですね。全然ピントが合ってなくて申し訳ないんですけれども、このクリーム系の色ですね。光に当てるとこんな感じなんですけど、これは、ゴールドブラウンっていうんですかね、明るめ の、あのブラウンなんですけれども、結構こう金色に近い感じですね。ここの色ですね、この端から2番目の色の、ちょっとこう、グリーンがかったような色の、クールトーンのこれまた効いてる、焦げ茶の色ですね。私が思うになんですけれども、一重の人とか、特に私みたいに腫れぼったい目の人は、赤茶みたいな赤っぽい色を使うとすっごく腫れぼったく見えちゃうので、茶色でも色を使うときは、カーキ色っぽいような、ちょっとこう、なんて言うんでしょうね、こう緑とか、あとは黄色がかったような、ちょっとこう、クールトーン気味の色を使うと、引き締まって、よりこう、彫りが深く見えるような感じに仕上がると思いますので、もう一つ色があるんですけれども、それはカーキ色、バッチリなカーキ色を使っていきます。ここの色です。これを使っていきたいと思います。これはたまたま金色がちょっとちらちらこうラメみたいな感じで、できるだけあまりこうパール感が強くないのを選んでください。マットかまたはサテンフィニッシュっていうんですかね。ちょっとこうしっとりしたような感じの仕上がりのアイシャドウを使ってください。あまりパールが多いとこれまたですね、こう目のこう腫れぼったいのをこうすごい強調してしまうので、その辺は避けるようにしてください。根元にはやっぱこうつけまつげがないとこうしっくりこないなと思ったので、つけまつげを使ってみました。かゆいです。正直かゆいです。使った、つけまつげはこれですね。PA ですか？パッパですか？とその番号が特に書いてないんですが、ここに03って書いてある、バーコードのところに03って書いてあるので、まあおそらく03番だと思うんですけれども、それからマスカラはお手持ちの普通のボリュームタイプのマスカラで大丈夫です。アイライナーはこれが全体的にちょっとカーキというかブラウンカーキ系の色だったので、アイシャドウもカーキに合わせてオリーブブラウンですかね、メタリックオリーブ、エルフのメタリックオリーブを使ってみました。こんな感じの色です。それから今日使うブラシは2種類ですね。これ両方とも目に使うやつなんですけれども、アイブラシなんですが、一つは、アイラインに使う用の、普通の平筆ですね。平筆っぽいやつです。横から見たらすっごい細いやつですね。こういうやつです。これはなんか100均で5本入って100円かなんか売ってたような。こんなんで大丈夫です。次が、アイシャドウブラシなんですが、こんな感じでちょっとドーム型になっている、上から見るとまん丸ですね。ドーム型になっているような、こう、ふさふさしたような、アイシャドウブラシが1本あると、ぼかし、すごくぼかしやすいので、便利です。それから、2本使うって言ったんですけれども、実はもう1本、シェーディングというかですね、に使うのが、こちらの、小さめのチークブラシみたいなやつですね。これは随分、毛の流れが、なんていうんですかね、こう整えられてるやつで、テイパードっていうんですけど、こういう感じのブラシを1本使ってください。それからシェーディングに使うのが、ファンデーションの時にも紹介した NYX のトープのブラシを使っていきます。では早速チュートリアルを楽しんでください。どうぞ。今日はですね、ちょっと喋りながらやってみるとどんな感じになるのかちょっとやってみたいので、おしゃべりしながらやってみたいと思います。で、まずはアイプライマーをつけていきます。これもお好きなやつを使ってください。で、次に、ハイライトカラーを塗っていきます、ね。ハイライトカラーはさっきお話ししたように、クリーム色っぽいやつですね。それをこれから乗せていきます。この色ですね。これを使っていきます。眉骨の下に入れていきます。で、次に、このゴールドブラウンみたいな色ですね。明るめのブラウンで大丈夫です。これを入れていきます。これまぶた全体にですね、同じブラシでそのまま入れていきます。
で、まぶたの方まで、あの眉毛の方まで入れちゃうと大変なことになっちゃうので、できるだけ、なんて言うんでしょうね、難しいですね。特に私の場合はすごくこの幅が大きいし腫れぼったいので、あの真ん中ぐらいまでって思ってるんですが、普通になんて言うんでしょうね、このまぶたを触った時にちょうど頬骨と眼球の間にちょっとこうくぼみみたいなのがあるんですよね。その辺ぐらいまで塗ってください。塗ってというか色をのせてください。端から、目尻の方から載せていきます。これはですね、ちょっと色が濃いめなので慎重になって少しずつ載せていってください。で、先ほどの、今塗った、ゴールドブラウンとかなり被る感じでいいんですが、あまりそれを上まで伸ばしすぎないようにちょっとこう陰影をつけたいので、で最後に、カーキ色を塗っていきます。でカーキ色はですね、ほとんどこの目の外側の今塗ったのもっと幅の狭いような感じで塗っていきます。こんな感じですね。ほとんどアイラインみたいな感じで目の際に色をのせていきます。で目尻の方は少し上の方にぼかすように色をのせます。こんな感じで、これで、先ほど紹介したトープの色をですね、この横に取るようにしてですね、さっさかこの鼻の横に入れていきます。ちょうど今使っているこのブラシがですね、ちょうどこの目のくぼみのここのところと鼻筋に入れるのにちょうどいい感じです。それから、このハイライトを入れた後に少し取って、この鼻の脇のところっていうんですかね、この小鼻のちょうど脇のところとかにも入れて、それをなおかつこう横にちょっと伸ばしてあげると、これなんですかね、ハーフ顔に近づけるような気がします。あの入れるのと入れないのとこのノーズシャドウってかなり違うんで、ぜひぜひ入れてください。そしたら、アイラインを入れていきます。アイラインはこの平筆を使うとかなり簡単にできるので色をちょこちょこ取ります。で入れるときはですね、私の個人的なやり方なんですが、まずこの何ですか、羽の部分を先に描いちゃいます。描いた後にそれを伸ばしていきます。今回の目的はこうはっきり線を入れるというよりも、とりあえず際に線を入れとくみたいなそんな感じなので、あまり綺麗に入れなくても大丈夫です。で今度はまぶたのこのまつげの下側からですね、あのまつげの際というか毛と毛の間を埋めるようにタイトラインって言うんですね、これを入れていきます。これかなり見てる方は怖いと思うんですけども、撫でれば大丈夫です。でこの粘膜の方には入れないでください。まあ入れてもいいんですけど、あのタイトラインというのはウォーターラインとは違って、本当にまつげの隙間を埋めるだけですね。下まぶたにはウォーターラインにも入れるようにします。それからこのまぶたの、なんていうんですかね、下まぶたの、まつげの生えているところにもちょっとこう下に動かすような感じで入れます。こんな感じですね。最後に、つけまつげをつけていきます。ここが私にとってはとっても難関なんですけれども、頑張ります。のりをつけていきます。いろいろあの個人のつけ慣れてるつけ方が、のりのつけ方があると思うので、もう好きなようにつけていただいて大丈夫です。毛抜きで持って押さえて下を向きながらですね、これちょっと鏡を移動した方がやりやすいのでちょっと失礼します。なんとか付き合いした
はい、こんな感じです。で、最後にマスカラを、地まつげの方にですね、つけて馴染ませて終わりです。で、これは、もともとのまつげがちょっと下向き気味な人は、まつげをカールさせてからつけまつげをつけてください。で、今回のリップは、NYX の、パンプキンパイですね。色が、630番のパンプキンパイを使いました。それに透明のグラスを重ねます。これで完成です。お疲れ様でした。ぜひ皆さんもやってみてください。それでは、次のビデオまで。See you next time!